岡本図岡本零士、新型コロナ陽性疑いの浜岡本へ、今は頑張れ、エール続々。4人組バンド、岡本図ドラマーの岡本零士、29、が15日、自身のインスタグラムを晒あらた。ダウンタウン、浜田雅俊、56、とタレント、小川夏実、57、夫妻の長男で、新型コロナウイルスの PCR 検査を受けたベースの浜岡本2級への思いを綴った。零士は15日にバンドの初ベスト盤がリリースされたことを告知した上で、音楽作ってそれをちゃんと人に届けることの素晴らしさを今回改めて痛感した。自分らの作った音楽で誰かが少しでも元気になったりしてるなら、俺はめちゃめちゃ嬉しいと思いをとろ。ちゃんと俺たちの音楽が人に届けば、たとえ浜くんが弱ってても浜くんの演奏で誰かをもと気づけることができるんだもんなと浜に言及し、こんなタイミングでのリリースって本当に皮肉なもんだけど、とりあえず今は浜くん頑張れ、みんなで応援しようとエールを送った。さらに、俺も家で自分らのベスト版聞いて待ってるぜ、みんなも本当になるべく外出控えてくれよなと呼びかけていた。インスタには浜と顔を寄せ合った2ショットを投稿。ファンからは、浜くん頑張れ、みんなが待ってるよ、元気になって戻ってきてくれることを祈ってます、浜くんはコロナになんか吹けない、などのコメントが集まっている。14日の公式サイトの発表によると、公式サイトによると、浜は3月30日に発熱し、自宅療養。喘息の持ち病があるため、31日に都内の保健所に連絡し、複数の医療検査を受け、CT 検査で肺炎の可能性が疑われた。4月4日に PCR 検査を受け、8日に陰性と診断された。が、その後も体調不良が続き、肺の X 線検査を経て、9日に2回目の PCR 検査を受けた。14日時点では、発熱症状はなく健康観察を続けており、両親の浜田と小川も自宅待機しているという。